次は1組の合唱です。曲は僕らの奇跡。指揮は松浦楓さん。伴奏は清野咲さんです。ではお願いします。この曲は滑らかで本当に奇跡を起こしてくれるような曲です。滑らかですが力強く強弱もはっきりしています。1組では母音と子音をはっきりさせたり歌声を響かせたりすることを意識して練習してきました。スローガンにある通り、1組の奇跡を今起こし、感動を届ける合唱にできるように歌います。